皆さんこんにちは、ゆうチャンネルです。明けましておめでとうございます。新年一発目になります。今年もお付き合いください。よろしくお願いします。それでは、今週末のイベント紹介です。まず金曜日は1月17日金曜日は、トラベルハウスになります。音楽と照明と映像のコラボレーションを、テーマに2003年にスタートした、このパーティーですが、エンマさんがオープントゥラストを担当するというスタイルを、10年間変わらずやっているパーティーです。で、2014年1回目の今回は、なんと、VJ のですね、中市さんのバースデーバッシュになります。はい。あと、そう、あともう一人実はバースデーいて、ウームのいつも店内装飾、バレンタインとかクリスマスとかお正月とかに、店内を装飾しているリサちゃんの、お誕生日でもあるので、この日、それもお祝いしようと思ってます。で、あと、ラウンジには、エンマさんのレーベル、ナイトリストミュージックより、リリース、最近リリースされた、アシットシティにも、参加しているアーティスト、太郎、川内さん、下山さん、アミさんも参加するので、お楽しみに。はい、続いていきます。土曜日は、今年もやってまいりました。じゃらん、スペースイリサニューイヤーバッシュ2014です。ウームともとても親交の深い、スペイン、イリサの、ナンバーワンメニュー、スペースが、今年で4年目の、ツアー、連続でのツアー4年目になります。4回目になります。で、ゲストはレジェンド、ドリック・メイが、10年ぶりですね、俺知らず10年ぶりだそうです。に、ウームに、帰ってきます。あと、スペースのレジデントの、ハビボラというアーティストも、登場します。なかなかね、イビスさんに行かないと見れないアーティストなので、ウームでイビサを味わってください。あとさらには、イビサのスペースで行われていた、リッチ・ホーティン・プレゼンツ・エンターのレジデントでもあった、あと、ウームアドベンチャー13にも出演したキトちゃんが、この日登場します。あと、イビサのスペースで行われた、ウームのブランディングパーティー、去年もやったんですけど、でも、プレイした経験を持つ、キキオリックスさんも登場します。もう、もりもり、一晩でもりもりの内容になっているので、皆さん、ぜひ、遊びに来てください。それでは、今週末も、ウームでお待ちしております。